Alright! Hello everybody! スピーナーキャットです。今回もスペックオプス、ザ・ラインプレイしていきます。ですね。前回はですね、CIA のエージェントを助けたんですが、奴は、俺たちが CIA だと、伝えられてですね、戦う羽目になってしまいました。こちらがどんなにですね、敵じゃないよと伝えても聞く耳は持ってくれませんでした。で、民間人たちがですね、連れ去られていたので、助けてですね、行ったんですが、出て行けと言われたので、味方を助け、コンラッドに会いに行くために先に進むことになりました。で、ゲームの再開。33部隊は歯止めが効かなくなっている。ジョン・コンラッドを見つけて、事態を収拾しなければ。ムービーなんで黙ります。You okay, Walker? Been awfully quiet. Just thinking about our next move. Want to share your thoughts with the rest of us? Well, from what we've heard, I'm starting to think the 33rd went to war against itself. Whichever side won, seems they decided to stay here and take over Dubai. Sounds like a mess. It is. CIA's been here for God knows how long trying to clean it up.Long enough to know everything that's going on in the city. Including what happened to Conrad? Exactly. We can make contact with the CIA, then we'll find Conrad. Oh my god. What's wrong? I'm picking up something. You guys need to hear it. Patch it through. What is your name and designation? Agent Daniel, CIA. Good.Why did you and your men come to Dubai and attend? We're looking for survivors. Okay. Looks like he's telling the truth. We can begin. That's enough, Luca. Yes, sir. Can you trace the signal's origin? I already did. It's coming from over there.はい。CIA のね、エージェントが一人見つかったんで、助けに行きます。分かっててもね、行きましょう。チャプター5。教会。始めていきましょう。ああ、そうだ。これですね、蹴ることができます。Signal's coming from down there. Way down. 33rd's dangling a long line. Time to reel it in. You know this is a trap. Absolutely. The whole city's gone crazy. Daniels might be our only hope of sorting this mess out. とにかく先に進んでいきましょう。拷問を受けてるみたいですね。さてと、ここにジップラインがありますが、コーディネーターがあります。見ましょうか。で、さっき撃ったのは全く意味ないです。なんとなく撃っただけです。と、ルーゴがどけと言ってくれます。ね、どかなかったら何も言わないんですが。Sometimes at night I'll just come out here and sit. Just listen to the wind. Yeah, reminds me of how the wind used to howl through the trees when I grew up. Kind of peaceful, actually. Hard to believe there's any peace in a place like this, huh? You gotta look for peace no matter where you are, man. Helps remind you what you're fighting for. True that. Anyway, thanks for the gum. I'm gonna go check と、ここでは会話が聞くことができます。ちょっと殺すのは心苦しいんですからね。殺さないと敵がやってくるんで。
まあ何のため戦っているかですか。Operation Reclamation has suffered max casualties. Hold your fire until I get the word. No longer a threat. Remaining Gray Fox members in vicinity. Be prepared. What about the civilians? Did we get them out in time? Some. 30, maybe 40. We don't know yet. God damn it. Give them, for they know not what they do. What was that, sir? Nothing, Corporal. Tell the tower we are already broadcasting. We're ready. Yes, sir. Corporal, has Lieutenant Bradley reported in yet? No, sir. Go check the stairwell. See what's holding them up. Yes, sir. Okay, put him down. Shotgun him! He's moving up! ああ、バレちゃったか。まあ、いっか。うまくいけばですね、ステルスで行くことが、行くことみたいですけど、行ったことはありません。うおー、たくさんいるな。よいしょと。いや、危ねえ、今、投げられそうになりましたね。これハンドクもらってっか。痛い。タンゴダウン。よいしょと。嘘。まあ死んでしまったんで、またさっきの試してみましょうか。ステルスキルできるんですかね、あそこ。コンバット部隊は高度な訓練を受けた。赤核とのエキスパートで、あ、読みきれなかったや。またこっからか。まあいいや、この会話聞いたから、ガムの話はもういいから。まあ倒してしまいます、パパッと。ごめんねー。初手がもらっていこう。さてと。Hold your fire until I give the word. No longer a threat. Remaining Gray Fox members in vicinity. Be prepared. What about the civilians? Should we get them out? ああ、やっぱりダメか。どうしてもバレちゃうみたいですね。まあ仕方ないじゃん。よし。投げ倒すぜ。Alright! で、また来ますね。ここの戦闘かなり難しいんですよね。あっと、今の死にかけたぞ。今の痛かった。今の痛かったぞ。どけどけどけ。うお、ぶれ。ここは AK に変えられるのか。もらっとこう。弾がいっぱいですね。よいしょと。で、ここに行くと、まあ、バンテージポイントですから、また、ここから敵をあらかた片付けることができます。まあ、向こうの方に行って階段を降りるとですね、また滝が湧いてくるんで、あまり意味ないんですが、まあ、少し楽になりますね。あれ、全部か。よいしょと、弾集めよう。うん、これ以上持てないね。来ましたね。ちょっとこれグレネード投げようか。向こうの方に行きたいけど敵はまだいるみたいだしな。痛い。グレネショットガン撃ってきやがった、あいつ。おい、逃げろ。Help him! Got it! あぶねえ。なんとか。いや、あそこで一回死んじゃっただけですね。OK。Alright。こっちから行けないか。まだ敵は来なさそうですね。ちょっと探索していきましょう。弾の方が必要なんで。あ、弾くれ。まだ敵がいたか。フラッシュバング、フラッシュバング。
うい。Focus your fire! よいしょと、で回復させろ。オーライト。This is fucking insane. I don't know. Someone's obviously calling the shots around here. It's gotta be the guy on the radio. Shit. You think? It would explain why Dubai's gone batshit. Good point. まあルーゴの考えだと、あのラジオマンが、まあ、裏で操ってるんじゃないかということらしいですね。壊せるのかな？あ、壊せた。さて、しかし完全にもう3次3部隊とデルタフォースは戦う感じになってしまいましたね。まあジョン・コナーと探す、早く見つけないといけませんね。しかし影がもうよくできてますよね。スナイパーか。スナイパーか。よし、タクティックスコープですから使っていきましょう。さてと、まあスナイパー手に入れたんで狙い撃ちにしていきます。よし、で味方にもちょっと手伝ってもらいます。ルーゴはスナイパーなんで、かなり役に立ってくれます。あと敵さんはどこら辺にいるかな。あいつに、あそこにいるね。おっと危ねえ。あそこにもいるね。あそこにいるんだけどな。あ、大丈夫か。倒しきれたみたいですね。 OK。 でここのここだけですね、スナイパーが使いやすいのは。あとはもうちょっと AK の方を拾い直していきましょう。よいしょと、スペースバーで降りたら、ここを一気に走って駆け寄ります。よいしょと、まあ、撃たれますので、このように。痛い！マジっすか。あそこにも敵がいるとはな。見えてたんだけど、体が反応しなかったってありますよね。ああ、ちょっと完全に風邪ひいてますから、ちょっとすいません。さてと、おっと、今のなんだ今のちょっとバグりましたね。あそこの上、一体死ぬかと思った。あいつを倒してもらいましょう。あ、倒してくれましたね。当たらなかったな。よっと、コロッケ。おい、ルーゴ倒す、蹴ってやれよ。本当は味方に仕事させないと自分が死んでしまいますからね。とにかく頑張っていきましょう。よっしゃと、まったり行きましょう。あそこにまた一人いますね。おお、今のかパチって撃てましたね。あそこにも一人いたな。いたいた。あに隠れちゃったな。 あそこに一人いる。よいしょと、ちょっとズームしよう。よいしょと、あれ RPG7 か。めんどくさいもの持てたな。よいしょと、ヘッドショット。まだ出てくるね。ちょっとあいつを倒してもらおう。よいしょと、でまたあそこにも来てるか。ちょっと前に進もう。よいしょと、よいしょと、撃って撃つ。
あそこにも敵がいるから。よしょと。すいません、さっき完全におい、二人ともアウトダウンしてんじゃねえか。どうしたんだ。これはすごい大変なことになりそうだ。よいしょと、ちょっとこれ急がんとな。タイムリミットがあるから。よいしょと、早く立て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 。痛い。みんな倒したか。よしちょっと全員倒すことができましたね。うん、 AK か、まあ、スナイパーよりはクローズクォーターだからいいんじゃないかな。あ、 M4A1 あるや、これもらっていこう。よしちょっとでサイレンサーつけておこうかな。 RPG な使わないな。まあ今も拷問受けているみたいなんで急いでいきましょう。よっと、さてと、で先に行きますと、ここでまあ下に行きますんで、まあ、ぶら下がり状態になります。で急いで敵を撃たないと死にますと思ったら死なないです。でここで新しい敵が出てきます。まあこいつですね。あのナイフを持っているやつが来ます。確かね、あのこうやって狙って撃つじゃないですか。一回だけあのドッジしてきます。であのナイフで刺されたら一撃アウトです。めちゃくちゃ強いです。厄介で僕は嫌いなんですよね、あいつ。よいしょと、さてと、弾痛い。物色してる時に撃たれましたね。あそこに弾があるからいいや。よっしゃと、一旦リロードしてと、弾薬補充で層の方も拾っていきましょう。ほらこのようにドッジしてきます。かなりめんどくさいです。ていうか混戦状態に突っ込まれるとほぼね、あの対処できないです。ほら楽にしてやるよ。痛い。よいしょと、ちょっと下がりましょうか。あそこ、あれはなんだ、グレネードか。じゃあ使っちゃおうか。しかしくしゃみが出そうで出ない。嘘、グレネードか、逃げろ。うわー、やられた。ちょっと今のきついね。はい、すいません、ちょっとまたカットさせていただきました。またあれから何回か死んだんでね。よいしょと、よいしょと、で丁寧にまた倒していきます。大丈夫かな。ちょっとこいつをたどき目を刺して弾をもらいましょう。よし、でリロードしてと、これ OK で、ここで弾を補給します。オーライ、先に行きましょう。 OK、あとは
ちょっと棚、リロードしておきましょう。お、フラッシュ投げろ。でグレネードを投げましょう。もう右側の方から敵が来てるね。 OK。 ちょっとまたグレネード、今度コンカッション、まあ、フラッシュバング投げましょう。倒したみたいですね。あそこにスナイパーがいますから、撃ったら、よし。コロッケ。やばい、グレネード投げられた。逃げろ！オブレー！よいしょと。これで大丈夫かな？お、フラッシュ投げろ。あいつも大丈夫ですね。まだ敵が来てますか。よいしょと。やばい、グレネード逃げろ。危ねえ。ま、どれだけ出てくんだ。これで最後かな。 OK ですね。スナイパーいらないな。まあ、いや、まあ、アラムが言った通り、ライフを持ったやつ、本当に近くに潜り込まれたらすごい大変なんで、潜り込まれる前にとにかく倒してしまいましょう。よいしょと、ちょっとリロードして補給しましょう。持ってないか。さてと、このもんかな。お、またジップラインですね。また小ネタやりましょうか。あー、ちょっと鼻が出てきたばっかりだな。風邪薬飲んだんだけどな。まあいいや。あ、言ってくれなかったよ、今回は。ダメージは食らわないんですよね。うわ、怖え。Never spoke to him, but the colonel trusted him completely. Figure out why. Now it looks like that trust finally caught up with him. So what makes you think he's the same guy? Oh, it's his voice. You don't forget a voice like that. Signal's still shit. We gotta go further down. さっきエイムしたところですね。機密文書があったはずです。よいしょと。ああ、ここに死体があります。かなり悲惨ですね。なんで目のところが真っ黒になってんでしょうね。めちゃくちゃ怖いよ。この人は大丈夫だけどね。あ、こっちじゃないか。さて、上に行きましょう。あー、すごい痛そうだ。で、転がっていくとね。逆にアダムよくあそこで落ちなかったな。いてぇ。ソナバーベッチ。ほわーって。これめちゃくちゃ痛そうですよね。パシーンって。で、落ちましたと。で、目が覚めると。目が覚めると、ほら、やってきた。アダムス、ルーゴ、do you read?
で、繋がらないんですよね。まあ、で、チャプター6ですので、今回はここら辺で終わりにします。ご視聴いただきありがとうございました。それではまた次のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。